最近じゃあなんて言うんでしょう、こう東京にいらっしゃる時っていうのはどういう趣味があるんですか。最近少し肉を焼くのを覚えたっていうぐらいですかね。焼く、自分で料理をする。あ、フライパンで。フライパンで、焼き方もなんか凝って、まあ、全然凝ってないですよね。ただ焼くだけなんですけど、それを最近始めてますよね。あ、うん、でそれがだんだんこう買いに行ったりするのも、スーパー行って買いに行ったりするのがだんだんこう食べる量が多いんで、はい、で最近どうすればいいのかって悩んで、結局あ、じゃあにお肉を卸してるとこと直接取引すればいいんだと思って、そんなにいきなり本格的に本日の仕入れみたいにこう伝票書いてみたいな。でもその、 あの仕入れ先の人も個人で卸してるの初めてだそんな何キロも買われるんですか。で最低3キロからなんですよね。僕大体1日1キロなんですよ、食べる量が。そんな召し上がるんですか。でもそれみんなに言って嘘だと思うんだけど、うちのマネージャー行くと分かるんですよ、本当に1キロ1キロだから3キロ3日ですよね。朝昼晩お召し上がりなの。例えば家にいればですよ、仕事になっちゃうとやっぱ食べれなくなってしまうんで、そうですけど、朝からもうがっつり例えば250g お召し上がり、もうちょっと400g ぐらいとか。そう、朝から。でもみんな意外と食べないっていうから朝は。いやいや、朝は朝はじゃなくて夜でも400無理ですよ。食べないですかね。そんな量は食べませんよ。そうですか、ね、多分ステーキハウスリベラに写真貼られますよ小沢さんの写真が。